こんにちは、YSP 刈谷の店長石川です。今日は、18年で新型になりました、トレーサー900、GT ですね、新しいのが入ってまいりました。ご案内したいと思います。今回はブルー、マットなブルーですね。大人な感じのブルーです。渋いですね。新型はスクリーンがなんと10段階、前はネジ式で、ネジを緩めて変えれたんですけど、今回は片手でワンタッチで変えれるそうです。ここのつまみで、10段階に一応調整ができるようになるそうです。ちょっと今撮りながらなので細かくやれないですけど、片手で簡単に高さが変えれます。ヘッドライトは前から、以前から LED のものを使っておりますね。でそして今回新しく出た GT は、プリロード調整ができる、スペシャルのサス、フロントフォークサスペンションと、アジャスター付きのリアサスペンション、これは GT だけですね。シートの形状も新しくなってまた乗り心地が、向上していると思います。スイングアームの長さも、少し長くなって、直進安定性が向上していると思います。かっこいいですね。それと GT には、なんとグリップヒーターと、クルーズコントロールがついています。そしてちょっと電源がまだ、入れれないのでご案内できないんですけど、メーターが、フルカラーのマルチファンクションディスプレイ、こちらが、つきます。あと GT は、クイックシフターもついておりますので、クラッチを握らなくてもシフトアップができます。以上、YSP 刈谷にて、ご予約を承っておりますので、皆様のご来店お待ちしております。よろしくお願いします。